佐藤八郎は、日本の詩人、童謡作詞家、作家。本名は、佐藤八郎。多くの別名を用いており、道のくそく男、山野三郎、玉川栄に、星野さだし、清水総六、清水四郎、清水洋一郎、並木千座、江川正夫、厚田ふさ倉中か人、倉中ふさなどがある。旧姓和世田中学校中退。作家の佐藤愛子は、 妹にあたる、嬉しいひな祭り、リンゴの歌の作詞者として知られる。母親への思いなどを歌った助情的な作風で知られ、2万にも及ぶ詩のうち3000が母に関する詩である。作風に反して私生活は、宝刀、気候が多く、その振る舞いに関しては、佐藤愛子の長編小説、ケチ脈に詳しい。なお、ケチ脈によると、八郎は、小学生時代から、 不良少年で、実母に対しても愛情らしきものを示したことはなく、作品に表現されている母親への思いはフィクションだという。しかし、父の故郷、青森県には生涯で一度しか訪れていない一方、母の故郷、仙台市への訪問は50回を超えている。野球少年だった経験から、高校野球とプロ野球に造形が深く、 野球少年を主人公にした少年向け小説や野球を題材とした施策もいった。少年時代は阪神電車沿線に住んでいたこともあったが、中日ドラゴンズの熱烈なファンであり、講演会の会長なども務めた。木曜会を主催、月刊誌、木曜、手帳を出し、文下からは、吉岡治、九中雲子、名取和彦、若谷和子、安藤明子、 宮田茂子などの詩人たちを数多く輩出した。デビュー当時の美空ひばりに対して近頃、大人の真似をする下手者の少女歌手がいるようだと批判的な論調の記事を書いた。父は、作家の佐藤孝六。母、佐藤春は、現、宮城県仙台市出身で、河北信仰社の創業者の一力健次郎の義前に当たる。この両親の長男として、 1903年5月23日、東京府東京州市四ご目区市ヶ谷役を寺前町に生まれる。中学に入学後、効力が舞台女優の三笠真理子と同棲するようになり離婚。父親への反発から中学を落第、対抗、感動、留置場入りを重ねる。小笠原にいた頃の佐藤八郎さん少年のうちの一人が佐藤八郎と言われている。 勘会のあった小笠原諸島の父島で、父の弟子であった詩人の福士康二郎と生活を共にし、影響を受ける。1919年、福士の紹介により、西条82、弟子入りして、同様を作り始め、数々の雑誌や読売新聞などに掲載される。その一方で、混ン校などが参加した、同人誌、文等や、 草野新平や宮沢賢治などが参加した、同人誌、ドラに参加する。1926年には、諸女集爪色の雨を出版。1930年代からは、童謡や詩だけにとどまらず、小説や映画の主題歌なども、盛んに執筆する。1938年には、日本コロンビアと専属契約を交わす。第二次世界大戦が激しくなる中でも、 妻子を千葉県に疎開させ、自身は東京に残って仕事を続けた。1945年8月6日、広島市への原子爆弾投下によって弟のフシを失った。フシは広島中央放送局へ転勤する親友を見送ったが別れがたく、そのまま大阪駅から転勤先の広島までついて行き、被爆死した。八郎はフシを探しに行き、 宿や跡も見つけたが、遺骨、遺品は、一切見つからなかった。同年8月15日に終戦となり、戦後初めてとなる映画、そよ風の主題歌、挿入歌である、リンゴの歌を作詞する。並木道子の歌により大流行し、連合国軍占領下の日本を象徴する歌となった。1946年から、東京タイムズでエッセイ、見たり聞いたり、試したり、 の連載をはじめ、およそ10年の間、毎日連載された。また、同年の12月から、NHK のラジオ番組、話の泉のレギュラーとなり、1964年まで出演した。1951年から1年間は、NHK のラジオドラマ、ジロリンタン物語の原作を執筆する。1953年同様週、叱られ坊主を出版し、翌年これにより、 第4回芸術選奨文部大臣賞を受賞。以後は、同様の試作に専念し、1955年、小さい秋見つけたを、作詞、1962年レコード、大賞同様賞を受賞。1963年 NHK 放送文化賞、受賞。1966年指示報賞受賞。訓三道随報酬を受賞した1973年に、心臓発作により、 聖路科国際病院で死去、去年70、1967年に就任した日本作詞家協会会長、1969年に就任した日本動脈協会会長、1971年に就任した日本音楽調作、同様に小さい秋見つけた、かわいいかくれんぼ、嬉しいひな祭り、笑いかわせみに話すなよ、トントン友達など、歌謡曲に、リンゴの歌、 長崎の鐘、うちの女房にゃ、髭がある、文化、台湾沖の外化や、戦時家用、敵の炎などの作品もある。他に、効果、CM ソングなど、多数の作品を発表。作家としては、自老林間物語に代表される、児童文学作品やユーモア小説を多数表した。ユーモア小説、編集少年少女小説、編集佐藤の人生はたびたび、 テレビドラマ化されており、九百七十七年の NHK 少年ドラマシリーズの一作、叱られ人生では、少年時代が二千五年のやはり NHK の月曜ドラマシリーズの八郎母の死、父の死では、少年期の生涯が描写された。後者では佐藤八郎役を唐沢俊明が演じた。叱られ人生は加藤武志が八郎母の死、父の死では、 原田芳しが、ありがとうございます。